こんなところまで撮るんですか？メインはダンスの映像で尺を稼ぐけど、ちょくちょく個々の可愛さを切り取ったカットを挿入しなきゃいけないのよ。カメラを好きな人だと思って振り返って。あ、カネちゃん好きな人いるんだ。いかに被写体の可愛さを引き出すか、グラビアカメラマン的な才覚が求められるよね。こうスタッフ多いんだね。だね。作 PM とか監督も含めたら人数は10とか20になるわよ。みやこさん大好き。あ、メムはまだ撮ってないのか。うん、後回し。ちっとも未成年じゃない私はど深夜に撮影できちゃうからね。衣装いいでしょう。みんなで話してデザイン決めたのよ。全然ダメ。そうだった、揉めなきゃいいけど。ちょっとこっち来て。何よ。見え張ってウエスト細く見せたいのかもしれないけど、ベルト締めすぎてシワになってる。これでいいわけ？旧大点程度じゃない。カナちゃん、カナちゃん、アユもカナ。アクアはどう？私可愛い。旧大点はあるんじゃね。素直に褒めなさいよあんたたち。